シャロンです。というわけでね、本日ハレルヤ2さんのプレオープンに招待していただいたということでね、実は僕の働いているカードラッシュもすぐそばにあるお店になっております。まあ言ったらね、ライバル店に今後なってくる可能性も高いということでね、まあ、個人的な興味もありますけれども、お店としても調査していきたいと思います。というわけで、このね、ハレルヤ2さんのこの魅力を皆さんにお届けしていきたいと思います。はい、というわけでハレ2の1階ですね、入り口にはやっぱり最新弾の EV ヒーローズが陳列されてるわけなんですけれども、まあ多分ね、明後日ぐらいに新弾が出るんで、そしたらここのショーケースはその新弾に切り替わるのかなというようなイメージですね。そしてもうめちゃくちゃ綺麗に陳列されているのがこの SR 系ですね。そしてピカチュウシリーズだったりとか、スタンダードレギュレーションで使えるプロモカード、まあ、こっちもね、最新弾のカードがあって、あれはダンノウラさんが早速カードを購入してますね。そしてスタートデッキ、今ではねめちゃくちゃ珍しいんですけど、これすごくないですか。すごいです、これはすごい、これ気合入りまくって、ポケモンセンターみたいな。ちなみにこのルカリオはリセットスタンプが入ってるんですけど、リセットスタンプ今1枚500円ぐらいですね。じゃあこれお得じゃん、これ全部買いましょう。これ一番すこれが一番すあ、これ、いや、これ、あ、確かにジュラルドもやばい、ジュラルドもやばい、やばい、これが一番やばい。地味にミュウもエネルギー付け替えの方は、あの新しいイラストこれにしか入ってなかったり、サロンサロンが詳しいそこまで俺分かんない、そこまで分かんない。シナゾレすげえ、ボックスもめちゃくちゃありますね。そしてハレルヤのね、このスリーブ、昔はオレンジだったんですけど今は赤になってますね。刀スリーブとかね、そういったサプライ類もめちゃくちゃ豊富、1回だけでもうめちゃくちゃ見応えありますね。これオリパですね。 S ランク、 A ランクとか当たりがめちゃくちゃ詳細に並んでいる、めちゃくちゃ目視しやすいオリパということで、めちゃくちゃ種類もある。その上にガチャもあって、今は実装されてないけれども、このね、パソコンで買い物とかもできるということで、さあやばい、リミコレとかもありますよ。やばいな、これはちょっともう1階だけで大満足なんですけれども、2階に行ってみようと思います。はい、というわけで2階に来ました。2階はエクストラレギュレーションとか、まあ、それ以下のカードの高レアリティのカードだったりとか、まあ、非常に貴重なサプライだったりとかが、え、すごい高額カードがめちゃくちゃ並んでますね。この N とかも備品はもうめちゃくちゃ珍しいし、後ろにもジャンボカードとか、うわ、遺跡を超えての未開封140万円 PSA10 のねカードだったりとか、高レアリティのカードもめちゃくちゃ目白押しなんですけれども、さあすごいですね。上にもサプライがしっかりとありますし、お、このスイ君はあれですね、ウッウと組み合わせると強いやつですね。リザードンなんかもね、状態別にめちゃくちゃしっかりと並んでいるし、エネルギーとかもラインナップがすごいな、サプライがすごいな。こんな今では手に入らないね、非常に貴重なこのリザードンとかもめちゃくちゃ人気なんだよな。お、あれはこれは何コーナーなんですか、お客さん。え、何何コーナーですか。俺お客さんなんで店員に聞いてください。なんで俺来てる中古のサプライズということでね、お客さんに話しかけるときは気をつけましょう、カードショップで。まあ、これはあれですね、カードショップあるある。そう、カードショップあるある。カードショップあるある。お客さん同士バチバチになりがち宗教勧誘とかするお客さんいるから気をつけてください。まあ、これはあれですね、ストレージのちょっとレアなやつだったりとか、コレクションファイルだったりとか、キャリングケースだったりとか、中古のやつが、まあ、すごい安く売ってるっていう感じですかね。これ欲しいな。2階もすごいですね。なんとね、太っ腹すぎるんですよ、社長が。なんかプレオープンに来ただけなのに、もうね、3万円福袋をね、お土産でくれたんですよ、ただで。なんかささやかなお土産があるとか言ってて、まあ、なんか何がもらえるのかなぐらいに思ってたんですけど、ささやかじゃないんですよね、全然。というわけで、まあ、いただいたものはね、開封しないと。というわけで、この3万円福袋を開封していきたいと思います。
バッホチキスでしっかりと止められている袋から物をゴソゴソと出していきますか。適当に手に掴んだ。えっ AV ヒーローズ未開封ボックス、マジでやばい、ネタバレになっちゃってる、これもしかしてこれもうね、今じゃね、なかなか手に入らない商品ですよ。さらにガバッ、ん、ハレルヤのプレイマットケースに入ってるぞ。これはプレイマットが入っているに違いない。どうやって開けるんだろう。はっ、ん、おお、これは多分オリジナルのプレイマットですかね、ハレルヤさんの。これあれですね、買い取りで10、30、50、100、150、200とかして買い取りマットとかに使えそうな感じですね。ハレルヤさんこういうの使ってたけど、いやプレイマットめっちゃ嬉しいぞ、普通にこれランチマットにするわ。さあ次、おお、ハイクラスデッキインテリオン VMAX。 これもね、 EV ヒーローと同じで今ではもうなかなか手に入らない商品ですよ。これすごいな、入手困難商品が盛りだくさん。そしてハレルヤデッキシールド80枚入りということでね、僕も使ってました。さあそして、お、あ、ストレージが入ってる。多分この中にカードが入ってるんじゃないかなっていう気がしますね。一旦これステイでいきます。さらにジャンボパック白銀のランス漆黒のガイストということでね、これもね、今じゃなかなか手に入らないね商品になってますから、すごいですね、最新の商品。あ、これで中身は終わりですね。じゃあ行きますか。緊張するわ。あ、裏向きになっててフルプロテクト、あ、1枚入りなんだ。いいね、これ強気だね。1枚入ってこれは一撃型だ。一撃型福袋、電撃じゃない、電撃型じゃない。でも本時点でまあ5000円でしょ、で2500円でしょ、でまあ500円ぐらいだとして、まあ、3800円、えってかさ、もうこれ9000円ぐらいだよ、よく考えたら。で、まあ、プレイマットも考えたらこれが1万円以上のカードだと思われる。だって俺当てるわ、はい、フラッキー V のねスペシャルアート、あー1万4800円ぐらいね、大体いくよ。おお、3万円だよな、え、あれちょ待ってな、おかしくね、ボロボロとかじゃない、え、か、完備品だわ。いや、しかもちょ、この人、この人金払ってないステージとかも入れる。え、ちょ待ってな、え、この人金払ってない、あのこれ一応冒頭でも説明したんですけど、これあのささやかなもの、あのトモハッピーさんがささやかなお土産とか言ってただでくれた福袋なんですけれども、あの EV ヒーローズどんどんどん、まあ、この時点でも9000、1万円ぐらい、プレイマットも含めてで、3万円ぐらいなんで、いや、もう実質これタダでしょ、タダで4万円くれる社長って、社長ってすげえんだな、やっぱしかもさ、これさ、まあ、僕もらいましたけど、今回プレオープンに招待されてる方って、まあ、この午前の部の僕らだけでも10人ぐらいいましたよね。いや、これはすごいな。でもこの後ね、あのオリパなんかも開封したので、それの開封動画なんかも上げていく予定ですので、ぜひそちらの方も見ていただければと思います。それでは、まあ、ハレルヤ2、僕がね働いているカードラッシュもすぐ近くにありますので、まあ、どちらのカードショップもね、秋葉原にお立ち寄りの際はぜひね見ていただければなというふうに、まあ、さりげなくね自分の宣伝もしていきます。というわけでありがとうございました。よければ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。